すでに去年の得点王を超えてしまったハーランドに対する視聴者の反応、すでに25点は草、昨シーズンのサラーとソンの23点を半分で超えた、とんでもない外来種でプレミアリーグの生態系をボロボロにされてしまう、で、ブライネとハーランドのホットラインがチートすぎる、親の顔より見たデブ、ハーランド、マフレズが2枚引きつけてるのも忘れないであげてね、ただのログインボーナス、素人の俺が適当にクロス上げても点取ってくれそう、ハーランド25点、チェルシーの総得点22点、ケインの15ゴールが霞んでるのかわいそう、PK キッカーとしても安心感あるな。ハットトリック何回目だよ。ハットトリックは最低限のノルマ。これ自シーズン、禁止カードだろ。人間やめてるわ。仕事が早い人は残業しないですぐ帰るってこういうことか。3試合点取んなかっただけで色々言われてたのかわいそうだったな。活躍しなくてニュースになるのは超一流の証拠。ソースは一郎。ハーランド50ゴールは行くね。